こんばんは、あいかです。昨日まではですね、東京編の動画お付き合いくださりありがとうございます。昨日の動画の概要の方にも書いていたんですけれども、プレゼントの当選者発表ですね、 LINE アットの方で今日の夜ですね行う予定ですので、気になる方はぜひこの機会にご登録してみてください。はい、というわけで早速いきたいんですけれども、今日はですねこちらディオールの表参道ブティックで購入してきたアドベントカレンダーですね。もう一度細かくですね、一つずつ見ていきたいと思います。はい、ちょっと全体がなかなか映らないんですけれども、ディオールコスメのギフト用のボックスとか見たことある方はご存知だと思うんですけども、あのエンボス加工のちょっと分厚いやつですね、あの素材のボックスに入っています。で、ここがこう観音開きみたいな感じになっていて、はい、こんな風なデザインになっています。で、私ホテルでの開封動画の時になんかジャドールがすごい多いみたいなこと言ってたんですけれども、なんかいろいろ調べてみると今回ジャドールがなんかメインだったみたいで、それはジャドールの種類多いなってなったんですけれども、今回ですねこれあんまりサイトにも、まあ、やっぱりこれって開けるのが楽しみなので中身の詳細が載ってなくって、これの入っていたプチプチの袋にですね入っているアイテム一覧がこうシールでペタッと貼られてるんですけども、この海外版の英語で書かれた上にこの日本語版がですねバーンと貼られているので、中身をご紹介していきたいと思います。正式名称はディオールアドベントカレンダー2017というものになります。ではですね早速いきたいと思います。じゃあまずですねこちらの側面の方からいきます。結構ガッチリハマってて取れないのでこのスパチュラで取っていきますね。まず一つ目、ネイルですね。私これ同じ色サイズのものを持ってます。こちらはディオールベルニの999番ルージュです。これはねもうほんと見たまま発色のノンラメパールの赤です。でシックで落ち着いた感じの赤っていうよりはちょっとね明るめの赤ですね。でディオールのネイルに関しては今までも何度か言ったことあるんですけれども、すごくねハケが使いやすくって、この外キャップを外すと内側にもう一つキャップがあって、わかりますかね、ブラシが平たくなってるんですよね。この形状がめちゃくちゃ使いやすくて、ネイルのねこのブラシはねディオールのが一番使いやすいと思います。はい、2つ目はこちらですね、カプチュールトータルセラム美容液です。今回ですねスキンケアのラインは新しく出たライフのものとこのカプチュールのものがいろいろ入っています。でしかもねこのぐらいのサイズだったら本当ね年末年始の帰省とかにすごくねいいと思うので、この中に入っているスキンケアを私は帰省するときに持っていこうと思っています。前回の開封動画に続いて2回目ですけどやっぱり楽しいです。3つ目はこちらです、ディオールオムオードトワレ。ディオールオムのフレグランスはね持ってないんですよね。すごいアプリケーターがジャンバトのジョイの時もこんな感じだったんですけど、このスティックタイプですね。まあ、今からねいっぱいフレグランス出てくるのであれなんですけど、軽くだけ結構爽やか系ですね、うん、でもなんかこうメンズフレグランスにあるようなこう重い癖みたいなのがなくってすごい使いやすそうな香りです。夏とかあと梅雨のちょっとムシムシした時に良さそうな香りですね。4つ目はですねこちらのチャームです。今回チャームは4つ入ってるんですけども、こちらはディオールのアイコン的なバラのモチーフになっています。このチャームが入ってるのは、まあ、クリスマスツリーにこうやってかけるようみたいなんですけれども、パーツ変えたらキーホルダーみたいな感じでも使えるのかなという気がするんですが、まあ、私はツリーかもしくはクリスマスリースとかにですね飾ろうと思います。はい、5つ目はこちらです、ライフのソルベクリームです。このライフシリーズのこのミニサイズ可愛いですよね。多分実物の形に結構似せて作っていると思うんですが、ちゃんとね上にこのディオールのロゴが入っています。ちょっとこんな感じで内蓋もついています。クリーム自体はこんな感じですね。でこれはディオールのイベントの時にお肌のお手入れからやってもらって、その時に使ってもらったんですけども、確かね使った後にちょっとお肌がひんやりとしたような感じになるものだったと思います。見た目は、まあ、薄い水色がついてるんですけども、もちろん伸ばすと透明になります。香りはねディオールのスキンケアの香りですね。いい香り。ひんやりする分ちょっと冬には寒いかなっていう気がするんですけれども、まあ、ライフのシリーズは手際よくねささっとケアしたい時向けのラインなので、そういう急いでる時とかに使うのでもいいかなと思います。じゃあ6つ目ですね、よいしょ。はい、まずジャドールのこれ1本目ですね、ジャドールオールミエールオードトワレです。私ジャドールはねサンプルも原品も全然持ってないんですよ。うんうん、なんかジャドールって結構甘いイメージだったんですけど、このオールミエールは
ちょっと爽やかさを感じますね。なんかもっとすごいこうまったり甘いイメージだったんですけど、そこまで甘すぎない印象です。まあ、香水はちょっと肌につけないと何とも言えないんですけれども、まあ、開封してファーストインプレッションですね。7つ目はですね、こちらです。栓抜きじゃないですよ。ジャドールのチャームです。これでもこの中に入ってるから、あ、ジャドールってなるけど、これ単品で見たら全然わかんないですよね。でもね、ちっちゃくディオールのロゴが片押しされてるのと、ボトルのこの首の部分ですね、ちゃんとこうラインが入ってて、こうぐるぐるとね、金の糸を巻いたようなデザインをそのままモチーフにしてるので、まあよくよく見るとジャドールかなっていう感じですね。でね、この紐のとこにも一応ディオールのロゴが入っています。8個目はこちらです。ディオールオムスポーツオードトワレ。スポーツって書いてるので、さっきのよりもっとこう爽やかなのかな。あ、思いっきりスポーツラインの香水っていう感じですね。ちょっとこうフレッシュな、すごくスキッとした感じの香りですね。でもディオールオム全体的にあんまり癖がないような気がします。どちらかというとゲランのオムの方がもうちょっと癖があるというか、ちょっとおじさまっぽい印象の香りが多かったように思うので、なんかディオールのオムだともっと若い男性でも使えるんじゃないかなと思います。あと女性でメンズフレグランスつけるのが好きっていう人でも使いやすいんじゃないかなと思います。はい、じゃあこれでこちらの側面が終わったので中央に行きたいと思います。9個目はですね、ミスディオールオードパルファン。ミスディオールもすっごく種類多いですよね。なのでこの自分がミスディオールのオードパルファンを持ってるかどうかもちょっと分かんなくなってきたんですけど、一時期ブルーミングブーケが別の香りだったのがなんか統合されたりとか、なんかいろいろあったと思うので、ちょっとその辺がよく分からなくなってきたんですけども、まあ一応こちらはオードパルファンです。もうめちゃくちゃミスディオールの香りですね。でも私の持ってるのと香りが違うので、多分私はこのオードパルファンは持ってないんだと思います。なんかさっきのジャドールのオールミエールに比べると、もう少しねまろやかというか甘さが強いように感じました。何個目かだんだん分からなくなってきましたが、多分10個目ですね。これ可愛いですね。口紅のミニチュアサイズですね。ルージュディオールマット999番です。多分999っていうので真っ赤だと思うんですけど、どうだろう。真っ赤ですね。もう絵に描いたような、口紅って聞いたら誰しもこの絵を描くんじゃないかなっていうぐらい思いっきり赤の口紅です。もう見るからにマットで、ちょっとねクレヨンみたいな感じの質感に見えます。なのでベルニと同じちょっと明るめのパキッとした真っ赤で、しかも質感はマットなんだと思います。私ちょっとねディオールのリップは唇に合わないので使えないかなとは思うんですけども、このミニチュアっていうのはねやっぱり可愛いのでね、他のミニチュアと集めてちょっと写真だけ記念に撮ろうかなと思います。はい、あのジョニーデップのやつですね。ソバージュオードトワレ、これねすっごい気になって何度か香り確かめに行ってたんで、すっごく嬉しいです。これはねディオールオンみたいにスティックじゃなくて、普通にこうキャップ外すと口が開いてるタイプになります。あ、でもね、なんだろう、ディオールオムの方が癖はないんだけど、私はやっぱソバージュの方が好きな気がします。これいいな。うわ、これちょっと今日もう早速日中つけます。これはね夜よっていうよりは私は日中に使いたい感じですね。ちょっとこう気分をリフレッシュさせたい時用に使おうと思います。あ、これ本当嬉しいな。12個目ですね。ジャドールオードパルファンです。これね、裏のシール見ないとあんまりね色に違いがないのでわからない気がします。で、ね、ここはねパチッて外せるのかねじらないといけないのか微妙にわかんないです。ちょっと待ってください。鼻が効かなくなってきた。さっきのオールミエルがオードトワレだったからか、やっぱパルファンだと結構重く感じますね。なんだろう、香り自体がそんなに重い感じではないんですけども、香りの強さっていうんですかね、なんかどっしりした感じがします。自分がね似たような香り持ってるとこれと比べるととか言えるんですけど、ジャドールみたいに自分が持ってないジャンルの香りだとね感想がすごい短いんですよ。これねめちゃくちゃ硬い、今までで一番硬いです。わ、スパチュラで取り出そうとしたらね横に傷入れちゃいました。もう何個目か分かんなくなってきましたね。カプチュールトータルクリームです。あ、さっきのライフのクリームも入ってましたけれども、やっぱ既製を持っていくんだったらこっちですかね。なんかカプチュールの方がなんかエイジングケアって感じがするし、ぷっくりしてそうなので冬向きな気がします。中はですねちょっと薄ピンクのクリームです。見えますかね。このサイズだと結構しっかり入ってますよね。しかも入れ物がねこれプラスチックじゃなくてガラスなんじゃないかな。結構重いです。今手に出してみました。こんな感じで
伸ばした感じもソルベのクリームよりはね、全然こっくりしてますね。油分もしっかり入っているような感じなので、本当秋冬に使うなら私はこちらがいいかなと思います、うん、でもなんかディオールといえばやっぱ夏はスノーのラインで、なんか冬になるとこのカプチュールっていうイメージがあります。でこちらはですね、多分以前現品使っていたような気がします。マスカラディオールショーアイコニックオーバーカール090オーバーブラックです。一時期ね、マスカラはディオールばっかり使ってたんですよ。でもね、最近プチプラで優秀なのたくさん教えていただいたので、しばらく使っていなかったんですが、こんな感じでカーブしたブラシになっています。まあサイズ的にはそんなに大きすぎないかな、ちょっと太さはあるように思うんですけれども、百貨店系のブランドのこのサンプルというか、まあミニサイズのマスカラとかってブラシはね、ほんと原品と同じものが結構あるので、まあ、軸が短いのでちょっとコントロールはしにくいんですけれども、まあ、つけ心地的には同じのをこうね試すことができるので、これもね旅行の時に使おうと思います。で次来ました、ミニサンクですね。これね、品番のところが647番のアンドレスってなったので、わやった持ってないやつだと思ったんですけれども、これね開けてあってなりました。リニューアル前からね継続して販売されているお色で、品番がね確か変わったんですよ。なのでね、これ中は私持ってるやつですね。もうミニサンクといえばこれっていう色番なので、お持ちの方多いと思います。ミニサンクはね、もう可愛さはもうダントツっていう感じなんですが、ほんとね、この一つずつがちっちゃいので、私はね、うまく使えた試しがないです。なので、これもね、リップと一緒に鑑賞用かなっていう感じです。はい、じゃあこれでね、ようやく真ん中の面終わったので、最後、こちら側の側面いきたいと思います。はい、これもめっちゃくちゃ可愛いですね。マキシマイザーのミニサイズですね。お色はもう定番の001番です。あ、でもちゃんとちっちゃい。リップがちゃんとついてますね。かわいい。なんかマキシマイザーも限定が出ると限定ばっかり買っちゃって、なんか定番ってそんなに色がつくものでもないので、なんか最近はあの不老不死のリップ買ったりとかしてたから、このね定番色使い切ったままで特にリピートしていなかったので、ちっちゃいんですけどこれ使おうと思います。次、これも嬉しいやつですね。ライフのピンククレイマスクです。もうねこれは私のスキンケア動画でも何度かご紹介してきたアイテムなので、ご存知の方多いと思いますが、これやっぱガラスですね。ちゃんと現物と同じすりガラスになってます。中はピンクって言ってもこんな感じのちょっとオレンジ味のある薄いピンクです。これはですね、洗顔後お顔全体に伸ばして、まあ、目元と口元は避けて3分ぐらい置いて洗い流すタイプのクレイマスクです。これやるとね、なんかこう毛穴の汚れが落ちた感じとか、あとお肌がねすごく柔らかくなったように思います。なんかスキンケア続いてて嬉しいな。カプチュールトータルドリームスキンアドバンスド乳液です。これ私使ったことないですね。思い出しました、あの色がついてる乳液ですね。結構すごいオレンジ色ですね。わかりますかね、こんな感じの乳液です。香りはね結構強めですね。強めのもうカプチュールの香りがします。チャーム3つ目ですね。ミスディオールのチャームです。これはねパッと見ですごいミスディオールってわかりますね。チャームの中ではこれが一番可愛いかもしれないですね。はい、もう一つチャームですね。スターモチーフのチャームです。これはクリスマスっぽいですよね。特にディオール感はないですけど、まあ、まあこれはこれで可愛いと思います。もう一つジャドール来ました。ジャドールインジョイ、これはね私存在知らなかったですね。で他のよりね色も若干ピンクが濃いように思います。うん、なんか他のジャドールと系統が違うような気がしますね。ちょっと爽やかさもあるんですけれども、なんかさっぱりしすぎないジャドールらしい甘さと、まあ、それにプラスして爽やかさがあるような感じです。これもねトワレみたいですけれども、オールミエールよりは香りが強いような感じですね。はい、来ました、プアゾンガールです。これね確かすっごい甘かったと思うんですよね。なんかオリジナルのプアゾンも持ってないのでちょっと比較ができないんですけども、ベリーっぽい甘酸っぱさとバニラの甘さもかな、なんか系統で言うとゲランのマイアンソレスもこんな感じですね。甘いんだけれど美味しそうではないって言ってた、あれにちょっと似てますね。ようやく最後ですね、ミスディオールのアブソリュートリーグルーミング。もうこれなんか試しに嗅いだことありますね。最近出たやつかな。これも結構甘いですね。他のトワレとかに比べるとすごく甘いです。どちらかというと秋冬向きの香りっていう感じがしますね。という感じで一応中身は全部これで紹介できたと思います。はい、というわけでですね、全24品ですね、2017年のディオールのアドベントカレンダーの中身をご紹介しました。せっかくなのでね、
これは、まあ、後ろのところにですね飾るか、まあ、下に棚を置いてクリスマスまではね飾ろうと思います。はい、でアドベントカレンダー全体の総評としてはですね、まずこちら、店舗限定発売でお値段の方が全額5万円でした。なので、まあ、中身をね例えば24品全部出してそれを多分現品換算とかすると5万円っていうのはね高く感じるとは思うんですけれども、このパッケージに入って、まあ、本来だったらね一つずつ毎日開けていくっていう楽しみがあるので、そのねワクワク感っていう意味ではやっぱアドベントカレンダー独特のねそういう楽しさがあると思います。まあ、そういうところを含めてこのお値段っていうのがね、まあ、納得できるかどうかっていうところになってくるかと思うんですけれども、まあ、私はね今年多分商品としての発売はねディオールのアドベントカレンダー初めてだったかと思うんですけれども、まあ、購入できてね良かったなと思いました。アドベントカレンダーに対してはね、まあ、ディオールに限らず今までもねすごく憧れがあったので、まあ、今回ねこの楽しさにちょっと味を占めたので、まあ、今年は買い逃したですねジョー・マローンのアドベントカレンダーとかにもですね来年以降挑戦できたらいいなと思っています。というわけで今回はアドベントカレンダーの中身を前回よりももう少し詳しくですねご紹介しました。最後まで見てくださってありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。あいかでした。